今回はカエル飼育の入門種として扱われるツノガエルの飼育についてお話ししていきたいと思います。最初に結論から言いたいと思います。そこまで初心者向けではありません。理由は大きく分けて2つあります。1つ目は意外とこまめなメンテナンスが必要なことです。もう1つは餌の量が少し難しいところです。カエルはお腹や体表から水分を吸収します。そのため床材が糞尿で汚れるとアンモニア中毒を引き起こし、最悪の場合死亡します。ツノガエルは地面に穴を掘り生活するため、アマガエルなどの樹上性のカエルよりもその影響を受けやすいです。個人的にはアンモニア中毒がツノガエルの死因の原因の大部分を占めているのではないかと考えています。それを防ぐためにこまめなメンテナンスが必要になってきます。糞を確認したらすぐに掃除することがとても重要です。ただどうしてもメンテナンスができない時もあると思います。そんな時は数週間前から給餌量をコントロールして糞を調節します。そのコントロールが初心者には難しいのではないかと考えます。実際に私も数個体アンモニア中毒で落としてしまっています。こまめなメンテナンスをしていても予期せぬ時に糞を大量にしてしまいます。そのまま数時間経つとアンモニア中毒になります。ソイル等の多孔質の床材だとその確率をだいぶ下げることができます。そのため初めて飼育するときはウールマットではなくソイルで飼育した方がいいと思います。ツノガエルは体の2倍ほどの広さの飼育環境で飼育できると言われています。ただそれくらいの広さだと糞をした時に逃げ場がないため中毒を引き起こしやすいです。自分が管理しやすい大きさで、かつなるべく広いケースで飼育してあげてください。ツノガエルの餌としてよく使われるものには以下のものがあります。その中で初心者の人がよく使うのは人工飼料だと思います。人工飼料は生き餌と違い心理的にハードルが低いので与えやすいのかもしれません。しかしツノガエルの体には若干負荷がかかるみたいです。人工飼料には魚粉の他にデンプンが使われています。デンプンはカエルの体内で水分を吸い発酵しガスを作ります。そのような状態の時に初心者はさらに餌を与えてしまいます。そうするとツノガエルに多くの負荷がかかります。膨らむのが収まった後に餌をあげると失敗はかなり減ります。管理に慣れないうちは飽和給餌をせずに控えめな給餌をおすすめします。以上がツノガエル飼育が初心者向けではないと思う理由です。